今回は和菓子にしてみました。おお、また新たなる甘味ではないか。どれどれ。なんじゃこの食感は。シャリシャリと崩れてほどけてゆく。団子とやらこのプニプニと甘辛のタレが絡んでたまらんのじゃ。この透き通ったものはなんじゃ。あんこの味がするではないか。あんこは何にでもなれるのだな。そんなに食ってると太りませんか？なんだと。わらばのような髪が太るわけなかろう。何慌ててるんですか？まったく水臭いんだから。ずるい。なるほどね。